今日の説教は私にとって挑戦ですね。理由は分かりにくいです。哲学の話ですから分かりにくいですが、少しずつこのことをしなければならないと思います。そして私は少しずつこれに慣れています。最初に質問をしたいと思います。地球の真ん中に何がありますか？実はわからない。しかし、例えば、地球の真ん中に金属があります。そして皆さんの、頭の中におそらく金属があります。意味があります。例えば、地球の真ん中にガスがあります。そして皆さんの頭の中にガス、意味があります。例えば、地球の真ん中に水があります。多分意味があります。しかし、私はこれを言ったら、地球の真ん中に味噌があります。と言ったら、皆さんは、そんなことはない。そんなことはない。地球の真ん中に味噌がありません。味噌は美味しいですが、地球の真ん中に本当にありません。これは、無意味なことです。意味がありません。ありません。今、復活節をとして過ごしています。キリスチャンは復活節の時にイエス様の墓を見ています。墓は空でした。誰もいなかった。どうして誰もいなかったか？多分私はこれを言ったら、例えば、他の人々はイエス様の体を盗まれましたと皆さんの頭の中に意味があります。意味があります。おそらく十字架でイエス様は亡くなっていなかった。亡くなったみたいんですが、亡くなっていなかった。そして墓に入った後で生きているので、自分で墓から出てきました。これを言ったら、皆さんの頭の中に意味があります。意味があります。しかし、私はこれを言ったら、死からイエス様が復活しました。多分、皆さんは、そんなことはない。亡くなった人は復活しないよ。亡くなったら終わりです。そして、これを分かったら、トマスの経験をよく分かることができると思います。トマスの経験は、何ですか？トマスの経験は、復活したイエス様は弟子たちに現れました。しかし、トマスはいなかった。後で弟子たちはトマスに見たことを伝えました。しかし、トマスの頭の中にこのことがありました。亡くなった人は復活しません。しません。そして、トマスの言葉は
これを見なければ、決して信じない。トマスは証拠を願っています。見なければ信じない。見れば信じます。証拠を願っています。皆さん、私たちは、イエス様の復活を信じますが、私たちの心はトマスの心と同じです。そして私たちも何回も同じ考え方があります。イエス様の復活の時だけじゃなくて、たくさんのことで同じ考え方があります。しかし、復活したイエス・キリストへの信仰は、直接的な証拠に基づいていない。信仰の基礎は証拠ではない。ではありません。信仰の基礎は何でしょうか？この弟子たちは復活したイエス・キリストを見ました。そして後で証人になりました。証人として他の人々に見たことを伝えました。そしてこの人々は証を聞いて、この証をとして信仰をいただきました。信じる人になりました。そして信仰の基礎は他の人の証です。実は私たちは、復活したイエス様を見ませんでした。しかし、他の人の証を聞いて信仰をいただきました。もう一つは、最初に味噌のことを言いました。後でイエス様の復活について話しました。おそらく皆さんの頭の中にこの考え方は、私は、復活したイエス様を信じます。しかし、このことは、味噌のことみたいですから、イエス様の復活は意味がないでしょうか？いいえ。イエス様の復活は意味があります。実は深い意味があります。復活したイエス様は私たちの心の願いや憧れの答えです。完全で決定的な答えです。意味があります。もちろん意味があります。もう一つは、証拠として個人的な信仰になります。説明をします。証拠として、私は見たので、私は信じます。これは個人的な信仰です。私は見たので、私は信じます。しかし、証をとして、教会のコミュニティに入ります。あなたは見たので、私は信じます。そして個人的なことではない。教会のコミュニティに入ります。あなたは見たので、私は信じます。あなたは見たので、見たことを私に伝えたので、私は信じます。そのままで、教会のコミュニティに入ります。
この信仰は個人的な信仰ではない、教会の信仰になります。そして今日は私たちの信仰を神様に感謝しましょう。私たちの信仰だけじゃなくて、今日は証をした人々を神様に感謝します。誰が私にこの証を伝えましたか？大体私は父と母からこの証をいただきました。スペインにこれは普通なことです。子供たちから、両親から、この証をいただきます。しかし多分、日本にこれは普通なことではない。おそらく大人になった時、他の人からこの証をいただきました。しかし今日は、証した人々を神様に感謝しましょう。